さんこんにちは。元旦ボイドの特集は2回目となります。209と30について気になる方も多かったと思います。いつもの特集視点で見ていきます。まずは結果ですが、209が 1G 程度の差を広げ勝利しました。個人ポイントと同盟ポイントはこちらです。全体も 35G ポイントまで達しているだけあって、数値はかなり高めとなっております。目次はいつもの通りです。まず各ワールドの基礎数値を確認します。主要同盟、主要指揮官を確認し、ボイド当日の流れと戦闘を見ていきます。では、基礎数値ですが30は統合後1年以上ナンバーワンの数値を保っております。偏差値は約80といったとてつもない数値です。209は統合後としては3回目の戦いになります。同盟戦力について、30は上位8同盟平均が 3.5G というクレイジーな数値です。さらに、指揮官については230メガを超えております。各ワールドに1人いる方が少ないレベルです。副官数値も平均が10メガを超えております。イベント勝率については、大体に通っています。209は統合前から強敵ばかりと相手したため伸ばせていません。また、30は殴り合いになれば勝てますが、戦略があるワールドには勝率が低めといった印象です。レーダーチャートで見るとその差は歴然です。都市レベルは関数としているため同一ですが、他は皆30が上回っています。直近3回のボイド結果です。統合後初回は、同じく統合後の163に激しいポイントの奪い合いで勝利しています。99については、似たような戦いになるも敗れています。30については、相手も大型ワールドですが直近すべて勝利できています。こちらの獲得ポイントもすべて以上に高い数値となっています。それぞれの主要同盟の戦力推移がこちらです。青系の線を30に割り当ててますが、ウクが夏以降低下してるものの、非常に高い数値がさらに上昇を続けています。対し209についても10月に統合がありましたが急激な変化なく、元いたワールドのまま順成長しています。安定しやすい変化と言えるでしょう。直近3回のボイド同盟ポイントがこちらです。209は金とアプスを中心に大きくポイントを獲得しています。30についてはポットが直近やや低めではあるものの、ニックス3とポットといった感じです。同盟獲得ポイントを視覚化しておきます。統合前は稼ぎやすかったはずですが、こう見るとニックス3が尋常ではありません。すべて 10G を超えるポイントとなっております。次に指揮官の獲得ポイントです。209で 1G 付近を超えるプレイヤーはアプスといった結果でした。時点で金のくすべ足となっております。30についての結果がこちらです。その時々で様々といった様子です。この付近になるとトップ8に入るのも難しいのですが、ワールド総獲得ポイントから判断すると、集団戦が多いといったことになるのでしょう。それぞれ、上位8人の合計値が高いプレイヤーがこちらです。似たような数値となっておりました。これは、30のニックス3にも言えることですが、209については、アプスの指揮官が目立つといったところです。ボイド当日、サーバータイム切り替え時点のポイントがこちらです。1G にも満たない程度ですが、30がリードする形でキルフェーズが開始されています。前日までのポイント推移は、209がリードし進める状態を30日時点で追い抜くといった戦意をしておりました。それでは、ボイド当日の指揮官ポイント推移を時系列で確認します。アプスの波光消しを中心に209のプレイヤーが目立ちます。しかし、ニックス3を中心に盛り返しているため圧倒的な差ではありません。どちらかというと前半はおとなしめといった印象です。日本時間24時頃を境に209のプレイヤーの伸びが目立ちます。しかし、レジェンド誌を筆頭にニックス3も粘りを見せます。終了時のグラフの面積は209が大きくなっております。実際、209が30を捉えることができたのは終了1時間前といった状態でした。当日のワールドポイントの推移がこちらです。開戦直後、金を攻撃したニックス3は不発に終わります。人数が少ないため、シールドトラップだったのかもしれません。17時頃30のアウフは金への攻撃を成功させます。その後22時にもう一度アウフは金を攻撃しますが、今回は失敗します。しかし、その3分後にニックス3が金への攻撃を成功させ差を維持します。さらに、1時間後もう一度ニックス3は金への攻撃を成功させます。深夜1時頃、ウクによるアプス攻撃は失敗します。徐々に射程圏内に入ります。深夜2時30分頃、アプスのウクによる攻撃などでポイント差はさらに小さくなります。しかし、ニックス3からの反撃で209の大きめの都市が燃えてしまいます。この付近で、一瞬209が逆転するも、すぐ30が抜き返しています。もうどちらが勝利してもおかしくありません。
終了1時間前に、アプスによる2度の攻撃が成功します。この攻撃で5.5メガの損失が発生してます。計測では、7時55分から8時5分の間で209は30のポイントを上回りました。ポイントは全ての戦いの積み重ねですので、決定だが何かは関係ありません。さて、今回についても個人的感想を述べてみます。もっと控えめな表現がいいと思いますが、やはり32はムラを感じます。強さは十分あります。年明けに動画作成のため情報収集してたら、なんと X さんは同盟戦力7ギガに達していたりします。調子がいい時は良いのですが、勝てないワールドには勝ててないように思えます。正月でなければとも思いますが、条件は同じです。本気を出してワールドがまとまったらどのワールドにも勝てそうなだけに、やはり期待してしまいます。次に、第3惑星2回目統合を終えた219の影に若干隠れてしまいますが、209は大幅強化されています。さらにまだ伸びしろはありますが、金とムブスはもっと結果が出せそうな気がします。第4以降の同盟から集結すれば、相当脅威になるでしょう。しばらく相手は第1第2惑星が中心になると思いますが、かなりいい線いくと思います。最後ですが、そんな209に勝利した99はやはり注目すべきワールドです。ブッツのみといった感じですが、そのブッツがヤバすぎます。52も江戸一中心ですので、ボイドにおいて一強がデメリットにならないことは証明されております。対戦相手次第では密着してみたいなと思います。さて、色々勝手なことを言ってしまいましたが、両ワールドともお疲れ様でした。AO を代表するワールドであることは間違いありませんので、引き続き盛り上げていただけたらと思います。今回はここまでにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。